リア0798西の宮より来ましたメガワソルトプロスタッフ荒尾信也でございます。優しさが詰まってるんで、優しさが詰まってるんで、ちょっと見せることはできないです。あのチョコボール的に言うと、あのチョコボール的に言うと金のエンジェルみたいな感じになってるんで、そんな感じでいいですか？はい。ちょっと弱めで言ってます。弱めで。はい。今日どんな感じで狙うんですか？いろいろね、釣れる魚を狙っていこうかな。ゆるいですね。よし。うん、これちょっとほんまに使っちゃう。やめてやめてくださいよ。ちょっとやめてちょっと顔もらってください。これじゃあこれ高かったんですか、作んのに。マジで。だめ後ろなんか書いてるね。これね、今年のね、めっちゃかっこいい。触らんといて今何投げてるの。待って、ジグサビキよ。ちょっとはい、サバがね、サバなんかカンパン張ってるとこって。はい、前回のね、鉄腕メタルバイブレーションもすごい釣れる、ルアーなんですけど、今回アズーロプレスト2、これもね、めちゃくちゃ釣れるジグです。これの特徴は、なんといってもこのめちゃくちゃ悪い目つきめちゃくちゃ悪いです。これも相変わらず大体悪いですね、目つき。こういうね、ジグに、今回は、まあ、こんな、あの、ジグサビキ？こういう感じかな。サビキの下にジグつけて、もう欲張って何匹も釣っちゃうっていう釣り方もできます。欲張って、こんな釣り方が流行ってますね。よう釣れますよ、これ。これは、美味しいドレッシング。荒牧さんね、あんなになんかぶっ飛んでるキャラみたいな感じですけど、実は気遣いしかできない人なんで、あの人。めちゃくちゃ優しい。ぶっ飛んでるふりしてるだけなんで、あの人。実は。ヘルメットもすぐ脱ぐし。え、マジっすか？めっちゃ行くやん。ほらでしょ。ほんと。え、なに？え、バレろ。あ、ハマちゃん、あ、なんかめっちゃついてる、めっちゃついてる。ちょっと、バレろ。おめでとうございます。ちょっとやりましたね。見て。こんなことある？いや、まあまあね、こんなもんでしょ。いいわー。ここにやられた。スーパーアングラーもう釣るでしょ。でもスーパーやからヘルメットかぶってるしな。スーパーモードで行くぜ。スーパーモードで行くぜ。何それ。ね、超プロアングラーの方はまだ釣れてないんで。はい、一応ね、ちょっと早めに、はい、ちょっと早めにしゃくった方が釣れるんちゃいます。ああなるほどね。まあサバなんで、サバ、うん、まあちょっとサバサバした感じでね。まあ全然釣れない。トコさん、偶然
みあのここに入れといてくださいね。あの良い子は真似しないようにでお願いします。僕みたいなプロアングラーかできるんですから、これ。そう、これもう手で締めたんで持って帰って食べますんで、あの美味しくいただきましょう。お父さんに。お父さんにね。はい。さすがプロアングラー。もっと言って。さすが。もっと言って。プロアングラーさすが。ありがとうございます。ヘルメットかかったらちょっと。あかん。あかんか。サイアンドコー。なんかやっぱ僕ら釣ったじゃないですか。はいはい。まあ、結局持ってるか持ってへんかの。持ってないか。の感じちゃいます。正直。あれあれ。なんか持った感じ。暗いな。なんか葬式みたいな格好してるし色が。色が暗い。暗いよね。会社のブログでどうも何をですみたいなの書いてんのに、まあ、その雰囲気ゼロやん。くれへんっす。置いてかれてる。ちょっとマラがやってる。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。楽しかっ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 た。楽しかった。ね、めっちゃ釣れて、実質1時間ちょっとで、もう全然してないですもんね。はい、サーバーすぐ釣れて、めっちゃ楽しかった。楽しかったな。一人釣ってない人が、はいはいはい、ヘルメットちょっとご結婚はまだっすよ。あ、まだっすか。今年齢は26です、ね、26。彼女はまだっすよ。あ、まま、だ今アジですかね。あ、じゃあ行きましょうか。